여러분 안녕하세요. 무지개입니다. 미나상 こんにちは. 무지개 한국어 교실입니다. 아, 오늘 공부할 내용은요. 지난 시간에 이어서 띄어쓰기 두 번째 시간이에요. 교과 변경로 나이와 전까지 이어서 띄어쓰기의 2회명의 授業이 나립니다. 자, 오늘 띄어쓰기는요. 아, 한국어의 의존 명사라는 것이 있어요. 그 의존 명사의 띄어쓰기를 공부하겠습니다. あ今日勉強する内容は韓国語に依存名詞っていうものがありますね。この依存名詞のティアスギの第1回目の授業になります。じゃそしたら韓国語の依存名詞ってどういうものなのか見てみます。じゃ韓国語の依存名詞には約800語以上の依存名詞があります。すごく多いですよね。 でも、この800語以上のその依存名詞を全部使うのかとしたら、まあ、そんなことでもないと思いますね。ああそれで私は今日、ちょっと私なりにちょっと分けてみたんです。まず、あ、水詞の後ろにつく単位のことですね。まあ、日本語で言ったら、何個ありますかの子を、何匹いますかの子の匹、それとお花の 一輪二輪三輪のことの輪っていうことそれと人のことの名のことの名っていうそういうもののことですねそれが時間ああのその単位を表すものですねじゃあそれでこういうものも依存名詞っていうことでもう一つの方は下に書いてあるものですね数てまんくんにんいじでこの文字だけ見 たぶん上級の方はああこれ出たと思うんですけれども中級や初級の方はんあれは何かなっていう感じにもなると思いますね。じゃあこの部分はその次に文章の中から確認してみます。じゃあそしたら今日,今日勉強する前に皆さんと前回勉強したもので「ティよスぎ」の大きなルールがあったんですよね。こっっちには入ってないけれども 大きなルールは何ですか単語と単語の間は必ず空きますって言ったんですよね。その中に助詞は除いた各文章の全ての単語はティアスギにしますっていうことですよね。さあそれで皆さんあこれを覚えたらあティアスギのことはこれやっていうことですごく難しいではない。だから大体皆さんが十分ティアスギができると思います。もう一回見てみますよ。 調子を除いた各文章のすべての単語はティアスギにするっていうことです。じゃ下の方に書いてあるものをちょっとまだ見てみます。節字とコビはこれに回答しませんっていうことですよね。うん、だからこの部分を皆さん記憶してください。 あそしたら今日の依存,名詞依存名詞の例文を見てみます。一番最初に私がこの単位のこと、だから数えるときの時に使うその単位のことも依存名詞って言ったんですねあ。そしたらこの依存名詞はどんな感じで使われるのか見てみると、一番のことを見てみます。番 パンはパンのことですよね。パンが2つありますっていうことですね。2個ありますっていう感じの言い方になります。2番のことは、アイドリー5名있습니다。子供たちが5人います。5名いますの感じなんです。それと3番、こっち世相にぴよ습니다。お花がこれは3に咲いてますってそういうふうに言ってますかそういうふうな言い方になりますね。 4番、子ヤギがはんまりいすみだ。猫が1匹います。ということですね。それで、ここを見ると、黄色の部分になるものが依存名詞になることで、この黄色の部分の前も後ろも空いていること、皆さん見えますかこのように、ティアスギをするということです。そしたら、皆さん、私ともう一回一緒に読んでみましょうか。せーの。パ 2番です。アイドリー5名いすみだ。3番です。コチセソギピヨスミだ。4番です。コヤギがハンマリいすみだ。ちょっと私の言い方が早いと思うんですけど、皆さんあ,あんまりゆっくり言うことよりちょっと早めに読むことの練習,読む練習も必要だと思います。皆さん頑張って読んでみてください。じゃその次いきます。 じゃあ次のことは、さっき数でろまんくんにイージーでこういうものがあったんですね。じゃあこのものだけ見たところで、上級の方まあ、もちろん19の方もねあ,あれやっていうことをわかる方もいらっしゃると思うんですけれども、じゃああこういうふうに使っているものだったんです。じゃあそれで見ると、ここに、저는運転を할수있어요 ここで私、私は、そぬのは私ですよね。運転だった。運転のことですよ。車の運転。運転をすることができますっていうこと。皆さんよく知ってる表現ですよね。何々することができますの時のこの数だったんですよね。これを書く時に皆さん、も,うもどわししたことはないですかこれつけた方がいいかなそれと、開けた方がいいかなって結構ね、迷いますよね。 でも、このすっていうものは依存名詞なので、このようにかけて書きます。その次、下の方ですね。たこれは、のらそうだったら驚くことですね。これは、東方にくれたっていう感じで、えー、辞書には書いてあったんですけど、うん、そういう表現になることですよね。じゃこの、なにぱっていうこと。 なんですよね。じゃあ、この時もこれが依存名詞だから、あじゃあ、だったらなんで後ろはこの開けてないですかって思いますよね。それは何ですかこれも名詞ですよね。依存名詞なんですけど、名詞なので、後ろに調子が来ることができるということです。調子はどうなんですか名詞につけて書くものですよね。だから依存名詞に、このるっていうことの調子がつけて書いてることになります。だから 놀라서 어찌할 바를 아게 때 몰랐 다 대유고도 난데 자, 손 어찌기 됐어. 삼방 지금 가지고 있는 것이 뭐예요? 아, 고래 미나상 요구츠 까이마쓰요네. 어, 그것이 뭐예요? 이것, 이것이 뭐예요? 이고 도끼나 녹고도 생각해 놓고도 되겠습니다 자, 어, 지금 가지고 있는 것이 뭐예요? 대유고도 쓰네. 자, 고노 도끼나 고도 것도ですよね. 자,それで 고모 이손 건노 고도모 이손 명시나노데 말이 아けて, 뒤로와 조시 이가 쓰이 때 것이 대유 고도이 났다는 뜻이 자,それで 지금 가지고 있는 것이 뭐예요? 고유훈이 뛰어쓰기로 씁ます. 자, 송아4이 용방 뜻이네. 받은 만큼 돌려줬어요. 받은 만큼 돌려줬어요. 대유 고도. 어 만큼 대유 모노모 이손 명시になる것도です. 니까 모랐다 もらった分、返しましたということなんです。じゃあ、グダメよ、コバンです。いらぬにどれげ、ブルージせよって言ったんですよね。いらぬにどれげっていうこと。このいいは人のことなんです。働いている人たちに水をあげてください。水をくださいっていうことですね。それで、ここに、これは福祉なんですよね。復習になるから。 がついて、その女子のエギがついたんです、ね、それでイラ「いらねにずれげ」「ブルージュせよ」こういうふうなものになったっていうことです。皆さん依存名詞のことをこういうふうに考えてたらあそんなに難しいものじゃないやなっていうことをわかると思います。でもこれだけではなく依存名詞の中でさっきも皆さんあこれも依存名詞かなっていうことを考えたように依存名詞のことを 遺存名詞のことと皆さんが調子遺存名詞と媚び、遺存名詞と、うん、それとこの設備値のことが区別がやりにくい場合が結構ありますねじゃあそれで手をすぎをどうすればいいのかっていうことで皆さんが結構もど,もどわしくなるほどですさあそれで今日勉強するも一つの内容はこれです 依存名詞の中で依存名詞と助子の関係なんですね。じゃあここに何々テロっていうものを皆さんよくああこれも結構迷うものやっていうことを皆さんか考えると思いますね。依存名詞の時にじゃあ「おぬるしあぶん평소へやすパンデロ減った」この時のテロは依存名詞になります。今日の試合は普段練習した通りにしましたということなんですよね。 さあ、それでテロが依存名詞で開けることができる。それでティアステキをやったっていうことです。リバウンドの場合も、ペオンデロブンジェルプセオっていうことですよね。習った通りに、習ったように、習った、ま、習ったように、そのまま問題を解いてください。っていうことの表現になるので、ここも、 開けて書くことになりますだから、こういうふうに開けて書いてあるものが遺存名詞になることですね。でも、このデロが助子の場合もあります。助子の場合は、助子はさっきも言ったんですよね。名詞につけて使うものだって言ったんですよ。だから、ここは、国民は国民でろ、政府は政府でろ努力한다のことのデロは助詞になることです。これは意味を意味も調べてみると、国民は国民で、 の感じなんですよね。国民としてのことです。前回勉強した。何々うろそう。うろそうの部分ですよね。じゃ、これは資格なんですね。じゃ、国民の資格で。こ国,国民のこの地位で言ってることだから。うろそなんですけど、だから、このテロ代わりにうろそう入れることができるということです。だから、国民は、国民のろそ、政府のろそ、努力なんだ。っていうことですね政府は政府のことですね。 今コロナのことで日本もね国民の皆さんと政府もみんなが一生懸命努力することですね。じゃあこういう表現ですそれで。それでもう一回やってみると、国民は国民での、政府は政府での努力なんだ。それともう一つ、おもにとってろはせよ。結構聞,く聞きますよね。じゃあこの時には、お母さんが思ったようにしてくださいということの言い方で、このテロは助心になることです。 なのでこの助詞になるどころでは手は過ぎをしないっていうことです。じゃあ次の時間にはあのこの2番に書いてある依存名詞と媚ビの関係のだから依存名詞と媚ビのこの部分がこの区別するのが結構難しいものをちょっとこのようにまだ勉強してみます。今日の勉強はここままでします。じゃあ皆さんまだ チャンネル登録をやってない方は、この写真を押したらチャンネル登録をできますので、この写真が出たら押してください。それと、今日の授業が良かったら、いいねもお願いします。じゃあ、皆さん、おめでとうございます。おめでとうご보내세요